今更、子供の教育はお前に任せたはずだぞ。いつも仕事仕事、本当にそうなのかしらね。なんだと、もう一度言ってみろ。何度でも言うわよ。何でもかんでも私に押し付けて、自分は外で何してるやら。お前こそ、俺が何にも知らないとでも思ってんのか。なんだかんだ理由をつけては外出して、いい年をしてどこをほつき歩いてる。あなたに言われたくないわね。マヨのことだって全部人任せじゃないの。前はあんなじゃなかったの。お前の教育が間違ってたんだ。あなたには責任はないって言うの。もういいってば。仕事が忙しいんだ。いつだって仕事仕事、仕事すれば何でも許されるのね。うるさい。帰れるわけないじゃん。行くな、バカケ。もしもし、タカが聞こえるか。ケイスケさん、どうして宮川、宮川、目を覚ましましたか。いや、まだあのままだ。そうか。実は、マヨの様子が。榊に何か。部屋を出て行ってから、どういうわけか、本に記述がなくなった。榊の身に何か。わからないんだ。だから。わかりました。すぐに宮廷に。タカ、私。ユイ、ちょっと落ち着けって、結論を急ぐな。だって、もしかしたら、私があの子、マヨちゃんを巻き込んじゃったのかも。ユイ、話は後だ。俺、とにかく榊のところへ戻ってみるから。タカ、頼んだぞ。何と言われました。国はもう助からない。マヨ殿は巫女ではなかった。タカたちには悪いことをしました。何を弱気になっているのです。あなたは自分が江南国の皇帝だということを忘れたのですか。マヨさんはきっと本当の心を取り戻すでしょう。そしてタカたちは今も命を懸けて戦っています。それなのにあなたはまだわかりませんか。万が一国が滅ぶことになろうと、誰があなたを責めるものですか。皇帝であるあなたに、全力を尽くした今のあなたの一体どこに。恐れるものなどありましょう。恐れるべきは、いいえ、恥ずべきは、あなたの中のその弱気です。マヨはお父さんたちの宝物だよ。お父
さん、お母さん、楽しかったね。エッシー、サオリ、いつも一緒だったね。ごめんね、サオリ。君はそれがどういう本なのか知ってるのか？コーチ、ダメだ、入っちゃいけない、危険すぎる。オーシンちゃん、ホウキさん、マヨさんとお話がしたかっただけなのですから。ひどいこといっぱいしたね。タカを振り向かせたかった。それだけでよかったのに。タカ、タカ、タカ、私意地悪ばかりしてごめんね。マヨちゃん、マヨちゃん、戻って。榊、マヨちゃんの気が戻ったのだ。無事やったか、マヨちゃんは。まだ息はある。見せてみろ。頼む、水かけ。もう大丈夫だ。助かったんだ。なぜ助けたの？私なんか、私もうダメだよ。おい、しっかりしろ。早く朱雀廟へ行くのだ。朱雀廟？すべての答えはあそこにあると思うのだ。そしてオイラたちの敵も。僕たちの敵？マヨさんは無事なのですね。はい。しかし、わかりました。これより先は七聖子であるあなた方に任せましょう。妖太后様、頼みましたよ。タカ、マヨさんと、そしてこの江南国を。はい。榊の様子は？もう俺の力ではどうにもならん。このままではマヨちゃんの体が。榊、しっかりしろ。タカ、赤ちゃんが。ごめん、赤ちゃんを守れなかった。罰なんだね。何言ってるんだ、罰なんてないさ。子供は大丈夫だから。榊、お姉ちゃん、これを使ってみるのだ。キチリ、それはお前の傷を治す神水。今使わないでいつ使うのだ。だけどなんで榊の体がこんな。理由はわからないのだ。だけどこのままでは消えてしまうことに。なぜだ、なぜ。それは私が都を恨んで青龍の巫女になったから。詩人展示書の中で一度に語られる神話は一つ。それなのに朱雀と青龍、二人の巫女がいっぺんに出現して。何言ってんだ圭介、言ってやってくれよ。違うって。そう、あの時青龍が、そして朱雀が現れ、全ては終わった。同時に本の中の世界の崩壊が始まったんじゃないのか。な、じゃあ神話の終わりが本の寿命だったってことかよ。多分本は新たな神話を、新しい巫女を必要としていたんだ。だからマヨ、今
おそらくこの中で起こっているすべては、破滅を恐れる詩人天地所が企てた、自身を再生するためのプログラムだ。そんな。マヨはタカに恋していた。ミヤカに恨みを抱くまでに、膨れ上がった黒い心と、世界の崩壊によって生じた負のエネルギーがシンクロしたとき、まさに黒い、スザクの形をした。コーチ。だから。コーチ。沙織くん、君。お別れを言いたくて。何言ってるんだ。みんなにも、沙織や、お母さんとお父さんにも伝えて、もう、会えない。榊！ごめんなさい。もっと、早く言えばよかった。透き通って、消えちゃう前に。消えるもんか！だって、お前はこっちの世界で、まだまだ生きなきゃなんないんだぞ！お前自身のために、お前を愛し、必要としてくれるたくさんの人のために！コーチって、優しいね。もっと前に会えればよかった。行くな、榊！戻ってこい！ダメだったか。タカ、この子を連れて向こうの世界へ帰るのだ。完全に消えてなくなる前に、向こうに戻ることができれば。おい、何バカなこと。ミヤカが待っている。お前はあっちの人間やしな。みんな。帰る必要なんてないわよ。マヨ！この声は、待っていたのだ。絶対に帰っちゃダメよ、タカ。うわ！ぬりこさん！みんななんか勘違いしてるみたいだから言っとくけど。マヨちゃん最初から何にも悪いことしてないわよ。さやかて、タカたちの赤ん坊を。まだわかんないの？マヨちゃんが取ったんじゃないわよ。はぁ？ということは。子供はミヤカが送り込んだに決まってんじゃない。な、何やと。なるほど。実は僕もその可能性を考えていたんです。おいおい、お前らまで。ミヤカはこの世界の危機を知ってるわ。いえ、ミヤカ本人は分かってなくても、スザクの巫女としての無意識の自覚が、巫女の心が知ったのよ。マヨちゃんを通じて。まさかミヤカが。いや、ミヤカなら何とかしたいと願っても、ミヤカちゃんがこっちへやってくるわけにはいかなかったのだ。だってもう巫女としての役目は終わってるんだし、身をもだったし。でも、お腹の子は新座報だった。その子がいればスザクを呼び出すことも叶う。ミヤカは子供をマヨちゃんに託すことにしたってわけ。あるかないかの可能性にかけて、自分の命を危険にさらしてまで、ね。自分がそないな大層なことやっとるとも知らんと。知っていたら自分で来ていましたよ、宮家さんなら。で、どうすんの、タカ。これでもまだ帰るつもり？俺は帰るなんて一言も言ってないぜ。ここは俺のふるさとだ。それに、仲間を見捨てては帰れない。よくやったわ、マヨちゃん。あなた、新座法を守り通したのよ。あとは、ダーリンだけね。あ、私は、大丈夫。榊。意識が、戻りかけてるんやないか。三つ掛けさんの浸水が効いたんでしょうか。いや、違う。あ、マヨちゃんではないのだ。負けないで。みんな。ミヤカ、ミヤカなの？どないやっとるんや。力、合わせて、一緒に国を、守ろう。ミヤカ。タカ、大丈夫だよ。ミヤカ。気づいたのか？タカたちに知らせよう。いや、向こうでもマヨが話し出した。
大丈夫って。もしかして宮川とマヨちゃんがつながってる。私も頑張ってるから。あんたって子は草吹。マヨさん、あとはほとほり様だけやっちゅうのに。頼むでほんま。父上、私です。いけません陛下。お戻りくださいませ。なぜです母上。陛下、何を聞き分けのないことを。放棄なの。その声はコーリン。会いたかったわ、ずっと。コーリン、あなたは塗り子ですね。七戦士の姿に戻ったのですね。それならお願いです。父上に一目だけでも。世界が闇に包まれる前に。申し訳ありません。タカか。確かに陛下のお気持ちは。しかし乙堀様はまだ記憶を取り戻しておられないのです。塗り子、ちょっといつまで寝ぼけてるつもり。外の声が聞こえないの。誰に剣を向けている。冗談が過ぎるぞ塗り子。待たせた皆の者、仲間たちよ。ほんまに待ったで。これで全員揃えましたね。うん。父上。王子。そのお声、父上なのですね陛下。苦労かけたな、二人とも。お通り様。父上。今ここで会うことは叶わぬが、この身がたとえどのように変わろうとも、いつでもそなたたちのことを思っている。とんだ茶番だ。メセス族、やっと出てきやったな。マヨさん。お前たちがいくらあがいても無駄なこと。世界は終焉に向かっている。貴様、この世界に何を。我は喰らう怒りを、憎しみを、そしてすべてを食い尽くすのみ。がいる限り、お前の勝手など。マヤさん。マヤさん。宮川先輩。これって。待て、向こうでも榊を。本が、こっちも、こっちのページも、全部だ。宮川。全て我が物に。このバカ女、陛下支援で丸焼きにしたるで。マヤ、
まさか透けてる。そんな冗談やないで。俺たちまで消えるのか。マヤちゃんは苦しめ、飲まれるがいい。ことごとく闇に。俺たちの力を。地宮の天と地方の地、深き法と神と善をもって、南方守護の朱雀恩義に告げたまわく、我今この言葉をなす。七宿天より地に源図は、恩義を渇望す衆生のためのゆえ、ここにおいて諸々の悪を滅し、その神力で我らを駆護すべし。ただ願わくはこれを聞け、天より我がもとへ降り立ちたまえ。もうお前の好きにはさせない。なぜだ、なぜ戻った。まだわからないのか。教えてやろう。闇は光の中じゃ生きられねえんだよ。私たちよ、宝器、防身。父上、お会いしとうございました。私もだ、まさか再びこうして。ありがとうございました、朱雀の巫女。我ら七聖士、巫女の力により無事に江南国を救うことができました。帰ろう、マヨ。そろそろなのだ。もうこっちにはようあらへんさかい、
さっさと嫁はんとこ帰ったらんかい。江南国は救われた。そなたのおかげだ。よくやってくれました、タカ。ほとほり様、みんな宮家によろしくね。うん、ほらさっさと行けや。またみんなどこかで会えますよ。うん、ありがとうみんな。お前、よく無事で、よかった。心配かけてごめんなさい。待っててくれてありがとう。ミヤカ。お帰りなさい。タカ、少しは落ち着けよ。光。いつまでも変わらずに輝いてほしいから、永遠に地上を照らし続ける。星たちのように光、少なみ光。